富谷さん、相手が正対できてない時にプレイ良かったと思う。グリーシュも得点できたけどやりづらかった。そうそうそう。あのね、富谷自体も昔より進化してるんですよ。横向いた時とか後ろ向いてる時のプレスもすごいんだけど、富谷って相手との1対1の時に前傾姿勢で足とかを生かせたい方向向かせるんだけど、その時の立ち位置が進行方向側に立ちすぎるんですよね。だから本当はこう生かせてこの足の向き作っといて、まあ球際作って奪いたいじゃん。それをこう行かせたいんだけど、立ち位置がここに立ってこう行かせる形じゃなくて、ちょっと内側に立ちすぎるから相手からしたらこうドリブルできるようになっちゃうみたいな。で、超前傾姿勢だから反対側に持っていけば抜けるみたいな。で、この時にこの立ち位置の時にすごい前傾姿勢つくでしょ。で、こっちは確かに縦には行かれやすくなるんだけど、行かせる方向を限定してるみたいな。こっち側にカバーがしっかりいるときにこの守り方だったらこっちに行かせてってなるからいいんだけど、カバーいないときも同じことやっちゃって前回グリーシュ抜かれたりしてたから、それがちゃんとこれを塞いで縦に行かせるっていうようなやり方できてたから、そこなんかあれですけどね、富安だからこそできるというか、富安のちゃんと成長してる部分ですけどね。